右岸下流川、低水時期より望む高尾橋は、埼玉県北本市高尾に架かる、荒川本流場に架かる冠水橋である、北本市道107号を通す。荒川の川口から 58.8km の地点に位置する全長 42.6m、福音 2.4m の高水時期に架かる6、景観のコンクリート製の冠水橋で、下流にあるひずめ橋によく似た。 交換性の橋脚を持つ桁橋である。現行橋は各種通行制限があり、福音制限は1.9メートルで橋の両入り口に侵入制限用の縁石とラバーポールがあり、重量制限は標識にて2.0トンとなっている。道幅が狭いことから交互通行である。ポールを立ててロープを張った取り外しが可能な簡易な欄間が設置されている。この欄干は 増水による冠水が見込まれる際は、市の委託業者が取り外しを行う。交通量は上流側にある冠水橋である原間室橋よりも多くなっている。高尾地区の農耕地を結ぶ生活道路となっているほか、河川敷のレジャーとしての利用も見られる。冠水橋なので、荒川の増水が高水敷にまで達すると水没する場合もあるため、それが見込まれるとき、橋は、 通行止めとなる。荒川は昔、旧高尾村の西にある、旧荒川の流路が本流だった。蛇行していた部分で、氾濫を繰り返していたため、昭和初期に行われた、荒川の河川改修による流路変更によって直線化された都市水路に付け替えられたことにより、荒川に分断された、高尾地区の旧荒川との間に取り残された農耕地を結ぶ橋である。 高尾橋が開通する以前は、高尾の渡しと呼ばれる、高尾村と高尾新田村を結ぶ、都線二層を有する施設の都線であった。都線はいつから開設されていたか定かではないが、1685年の資料に、高尾渡しと記されていたことからその頃までには、存在したとされる。都線鎮は1876年6月の時点では、徒歩二輪もう、二馬は六輪であった。 また、都線上には柏が併設され、1690年に開設された荒川筋に4つある江戸幕府公認で、幕府開前運賃制定の柏である高尾橋が、現在の高尾橋の約100メートル川下の場所に位置し、江戸への物資輸送の拠点として機能していた。北本で最も栄えていた場所の一つで、柏周辺には町が形成され、 仕様も仕事も高尾に行けば何でも揃い、そこにないものはないと言われたほどで、1883年に日本鉄道が開通するまでは大変な賑わいだったという。高尾のタンスと呼ばれた地場産業である霧タンス作りも盛んで、東京ダンスの元祖として江戸時代からその名が知られていた。このタンス作りは1940年に物品税の導入などにより衰退した。 なお、高尾橋は、大正の初頭頃に終焉した。現在は、阿弥陀堂のみが、当時の面影を止めるほかは、農家が数軒あるのみである。また、土線上につながる道も残っている。旧高尾橋橋は1932年に、初めて仮設された。通行は、有料で先導が、通行量を徴収していた。 桁の上に板を並べた橋で渡ると板がぐらついて慣れないと怖くて渡れなかったという。また増水時で橋が渡れない場合は臨時に都線を運行し、橋が流出した際は船頭がそれをかけ直した。その後橋は周辺地域で管理するようになり、1968年までは地元の球根組合の収益金を当てて掛け替えや 増水時における橋板を外す作業などの管理をしていたことから、戦前より通称として、旧根橋と呼ばれた。橋板の撤去は、向こう岸側より一枚ずつ順次行ったが、足元が不安定でもあり、危険の伴う作業であった。橋板の撤去が間に合わずに流されてしまい、船で東京湾の入り口近くまで回収に向かったこともあったという。なお、現在は、 北本市が管理している。寒水橋なので流出及び一部損壊が幾度となく、繰り返され、流出については1954年9月の台風14号、1961年10月の台風、1965年8月の台風17号で発生した。護岸の強度不足や砂利採掘がその被害を助長させたとみられている。 1965年8月の台風17号で流出した橋は、1966年1月、復旧工事に着手し、冠水橋として掛け直され3月に完了した。この1966年に掛け直された橋は、木部の腐食箇所の修繕を繰り返しながら40年以上使われ続けた。この間、1983年の台風5号6号、 1985年の台風6号、2007年の台風9号で冠水が発生している。地元の要望を受け、1996年1月末には、老朽化した橋桁の木材を交換し、橋桁の塗り替えを行う改修工事を実施した。近年では2011年の洪水で被災し、その際には、上部校の詳細設計に336万円と、 公費2121 21万円をかけて災害復旧工事を行い、木製の橋桁から現在のコンクリート製の橋桁に交換された。株高は流用され、塗色も今までの青色から茶系の色に塗り直された。橋が立地する左岸側は大宮大地の縁で、その付近は大宮大地の中で最も標高の高い地点である。また、 右岸側は荒川低地と呼ばれる中石低地で、左岸側にはない連続した堤防が設けられ、上流側は荒川沿いの広大な河川敷が広がる。周辺は一部が運動場のほかは農地となっている。また、荒川の急流路が右岸側河川敷に残存している。その急流路は、上流部は明明湖とも呼ばれ、北本市と引組吉見町の境界を成している。 高尾橋の上流側である原間室橋との間、河野寿との境界付近にかつて北袋橋と呼ばれる、冠水橋がかかっていた。ありがとうございます。